抱きしめられたい。プレゼンテッドバイ北条香織 For you。 キスは途中で止められない。ん？秘書室からメールか。ったく、メールで連絡するなってあれほど言ってるのに。ん？で、最重要フラグなんか立てて一体何の用ですかと。重要次回会議の件、開発室室長補佐北条香織様、本日11時に3階非常口前の踊り場に集合のこと。はいはい、わがままお姫様は3階の踊り場がご所望ですか。まだ来てないか。ま、俺はワンフロア降りるだけだけど、秘書室は7階にあるから時間かかるよな。ん？あ、来た来た。おい、どうしたんだ？こんなところに急に呼び出したりして。二人でいるところを誰かに見られたらやばいぜ。ん？おお、弁当を作ってきてくれたのか。ありがとう。ん？なんだ？今渡してくれるわけじゃないのか？褒めてもらいたくて店に来ただけなのか？かわいい。たく、そんなことで俺を呼び出すなよ。仕事中だぞ。ああ、あとで一緒に食べるのはいいけど、どこで食べるつもりなんだ？屋上？あ、そうか。そうだな。今時昼休みに屋上に来るやつなんていないし、うん、屋上なら大丈夫か。ん？はぁ？キス？お前何考えてるんだ？ここは会社だぞ。誰かに見られたらどうするんだよ。俺たちが付き合っていることはまだ誰も知らないんだぜ。おいおい、そんな目で見るなよ。仕方がないやつだな。ちょっとだけだからな。の、やば、誰か来た。離れろ。おおい、これ離れろって言ってるのに。いや、もっとじゃないだろう。わかったよ、じゃあ後で。はあ、あいつ男の生理分かってるのか分かってないのか。コーヒーでも飲んで一息入れるか。社内恋愛禁止って難しいよな。結構みんな陰で付き合ってるみたいだけど、大抵それがバレるとダメになった時、互いにダメージが大きいんだよな。まあ男は面白おかしく武勇伝とか言われる場合もあるけど、降格か左遷がほとんどなんだよな。女子に至っては自主退社という名の強制退社に近いものがあるし、やっぱりきちんとプロポーズして婚約とかした後じゃないと、あいつのこと大っぴらにするわけにはいかないよな。お、室長、お疲れ様です。へえ、室長がココアだなんて意外ですね。え、新薬の臨床データですか？あさってあたりには提出できるかと思います。はい、ほぼ出揃ってるんですが、少し気になる箇所があったもので、念には念を入れて確認しているところです。でも、なるだけ早く、かつ、正確に進めます。え？内密の話、ですか？まさか、
さっきの室長に見られてたとか。わかりました。この時間なら打ち合わせ用ブースが空いていたはずですので、そちらに移動しましょうか。はい。自分は独身ですが、付き合ってる彼女ですか？いや、今のところは特には。え？見合いですか？室長のお知り合いのお嬢さんと？あ、いや、会うだけでもって言われても。あ、はあ、今すぐに返事をしなくてもいいんですか？そうですね。でも、ええ。ああ、大丈夫です。後でかけ直しますから。あ、すいません。それではお言葉に甘えて。はい、北条です。いつもお世話になっております。その件につきましては、え？室長！はい、大丈夫です。その日でしたらサンプルをお持ちできます。はい、よろしくお願いいたします。はぁ、困った。どうすればいい？あいつのことを室長に話す時期じゃないと思って。つい彼女はいないことにしたんだが。いや、失敗だったよな。今更さっきのは嘘でしたっていうのもわざとらしいし、見合いを断るために言い訳してるみたいだしな。いや、とはいえこのままじゃ見合いをする羽目になる。それは絶対まずい。俺が見合いなんかしたらあいつ泣くだろうな。いや、凄まじく怒るかもしれないな。どっちにしても修羅場は避けられないってことだな。待てよ。俺が見合いのことを黙っていればいいだけの話かもしれない。そうだ、黙ってろ。え？見合いも適当にやり過ごせばいい。なんだ？ダメです。おお、天使。彼女に嘘はいけません。見合いはすぐに断りなさい。え？黙ってろって。嘘はいけません。どっち？いけません。黙ってろ。いけません。黙ってろ。うるさい。黙ってろ。決めろ。俺の妄想。もうどうすればいい。やっぱり黙ってるのはまずいな。秘書室の女子は社内のことなら警備員のおじさんの不倫相手まで知ってるっていうくらいだから、すぐバレるに決まってる。第一、気持ちが通じ合っているとはいえ、まだ正式なプロポーズもしてないし、あいつの両親にも挨拶もしていない。ん？あ、そうだ！見合いの話が公になる前に、あいつにプロポーズをすればいいんじゃないか？今日の昼休みに屋上でプロポーズをして、あいつがオーケーしてくれたら、俺たちのことをきちんと室長に話そう。で、見合いを断った後に室長に俺たちの仲人を頼むとするか。よし、これで決まりだな。